でも俺の、俺全然大丈夫だ。軽いよ。でも2、3秒ですよ。ああ、まあ、そういうこと。でもあれ、開かないとかそういうわけじゃないですよ。PC で2、3秒かかるっていうことは、結構いい CPU ね。携帯とかだったらそういう時間。小学生なんか血落ちてますね。本当小学生みたいな。小学生みたいな。こうなってるから、こうなってるから足がすっごい短いよ。今度は中性で小学生が死んでる。ちょっとのがいいです。踏んできましたね。踏みました。ギューッ。ああいうね、足首を締めて目線を下げてくると角度がついてくるんで、爪の角度が決まってきた方が深く入ってきますね。そうだな。あれだけ滑れるよ。さっき働きそうだけど、すごいいいと思う。あれでボールのためにもうちょっと早く角が止まってくるともっと、あ、はい、早い抜けられると思います。意外と振ったら方がいいんだよ。だけど逆にさっきも言って振ってない時に腰でこうやって入れてくると左右で動きすぎちゃうから、どうしよう。だからその辺の使い分けなんだよ。だから両方使えるようにしない。いずれにしても足首膝は両方動かすようにしない。今若い人は膝足首すごい使うから、これ今日ブログ載せるから。昨日も行ったの。いや、ないないんだよ。今日夜遅くなっちゃう。失敗しましたけど、はい、どうするか。でも上の方はなかなか、ストレートから腰がこうやって動いてる。動きも悪くない。ナイバレーシングで、あ、わかんない。曲が当たってから ちょっと当たってから曲がるような、はい、ちょっと違うよ。どうすか。いや、板は前行くんですよね、かなり前行くので、だから初めの方向でちゃんと決めてやらないとこの板ダメかもしれない。まあセットもそういうセットですから、セットがもう初めの方向付けをしっかりしないと。私もはい、頑張って。入ってた全身じゃないから、体は他人。あとは、前にやっちゃうと違うものになっちゃう。手がするんだよ。だけど、他人と前と違うんだよ。他人で落としてば、すべていきます。ポール過ぎてから、ストックつくまでに、ちょっと遅いから、ポールあるじゃん。ポール過ぎたら、すぐ。ついたと同時にターンして始めてきて、その練習。例えばターンに入るときに、ボール入るときに、こっちが繋がりますよね。本当に左手が一番先に動いてる。じゃないと、これで動いたらもう、こっちは体を取るんですよ。そうやって、背中を向けたいで、強く動かさないと、そうなってもこれは直らない。いつも曲がりたい方向に外側からこうやって動かしてきてるのがどういうことで、こっちから動かして、はい、シートもでも前すっごい血落ちてた。前いますね。前買いな。ちょっとお尻落としてな、ボールの横で。今日の
僕の友達と多分断毛面みたいな多分あれそう、はい、上真っ白っていうか何側に持ってますか。好きやと思うどんだけするの。あ、そうなの。そう、色素だよ。大変そう。焼けると顔が赤くなっちゃう。来ない。早稲田は何で早稲田大学です、はい、あいつの後輩春日部の後輩春日部春日部をこれよりしたんです春日部卓球の後輩学校は違うんですか。そう早稲田実業と違うんだよ。なんか2つ違うんだよ。早稲田実業が実業で、これは早稲田高校。あれか。共学になったかな。あれはすごい。そうですか。ショートトラックみたいな。長い滝は初めて。その板初めてなんですよ。多分。しっかり、雪面ベタってして、張り付いてきて、しっかり軽いできる板だから。これさ、今日明日中にはブログ上げるから、はい、ちょっと見た方がいい、はい、ナイバレーシングで、はい、ナイバレーシングって PC でパソコン持ってきた。あの iPad があるんで。あ、じゃあ分かるよね、見たことあるんだろ。 あいつクロスカントリー。もっとさ、はい、こっち上げて思うぐらい上げてきてる。はい、このぐらいで多分ちょうどいい。あいつさりげないスキーやるよな。ほらいつぐらいの腰に高いの感じ。はい、ちょっと今のすみました。ん、体横向けすぎた。ポールすぎてから横向けないようにしないと。はい、方向付けって体で抜けていいんですか。体でスネを倒す。外径外径、はい、内藤したんですよね。うん、